おはようございます。アーキースチューデントです。今日は照度を計算するプログラムを作成していきたいと思います。では行きます。まず、ライン上に用意したボックスをグラスホッパー上に読み込んでいきます。ビレップを選択して、セットアンビレップ。そうすると読み込めます。読み込めたグラスホッパー上のボックスをハニービーのモデルに変換していきたいと思います。ハニービールームフロムソリッドを用意していただいて、こちらのジオメトリーにつないでいきます。そうすると、こちらでハニービーのモデルに変換されました。次に、今回開口部を設けたいので、開口部を設定するためのハニービーアパーチャーズバイレーシオを出していただきます。ハニービーアパーチャーズバイレーシオ。こちらのハニービーオブジェクトにルームズをつなぎます。もう一つ入力データが必要なので、こちらのレーシオに 0.0 から1を入力していきます。こちらで窓の設定ができました。ハニービーはオブジェクトを可視化するコンポーネントをつながないと、オブジェクトが可視化できないので、可視化をしていきます。Honeybee Visualize Wireframe で線を可視化していきます。レーシオを上げていくと、このように開口部が設けられていることがわかります。ライン上でどの方位にも開口部が設けられています。今回、南面だけに開口部を設けたいので、そういう場合は Honeybee ファサードパラミータを用意していただいて、こちらですね。Honeybee ファサードパラミータ。これをファサードパラミータをレーシオにつないで、サウスにつなぐと、南面だけに開口部が設けられました。ここまでが今回解析する大まかなオブジェクトですね。こちらグルーピングしておきます。次に、こちらのモデルを統括していきます。Honeybee のモデルですね。こちらの Rooms を Honeybee オブジェクトにつなぎます。Honeybee のこちらのコンポーネントは、ここまででボックスを設定、窓を設定した後の全部のモデルを統括していくというイメージですね。ここでモデルを統括していただいて、Honeybee のラディアンスから解析用のグリッドを設定していきます。Rooms をモデルにつないでいただいて、グリッドサイズを設定する必要があります。0.0 から1に設定します。今回は 0.4 ぐらいで設定します。また、ディスタンスフロアというところで、排積面の位置を設定できます。これを0につなぐと、解析面が z イコール0の位置に設定されているのがわかります。次に、割り当てたグリッドとモデルをすべて統括する Honeybee Assign Grid and View ですね。こちらを持ってきます。モデルとグリッドを一つのモデルにします。次に、今回
行いたい照度を計算する Honeybee Annual Daylight というコンポーネントを出します。Honeybee Annual Daylight。こちらのモデルをつないでいただいて、トグルランが必要ですね。それと、ウェザー、気象データが必要なので、いつものように EPW マップから気象データを取得していきたいと思います。トグル。こちらを true。して、東京の100里を選んでいきます。100里。グラスホッパー上でパネルを開きます。コントロール V でペースト。こちらのデータをダウンロードしていきます。ダウンロードは、レディバグダウンロードウェザーですね。こちらを WeatherURL につないでいただいて、EPW ファイルを Weather データに入力していきます。こちらが一応気象データになります。気象データと、事前に用意していたものがあるんですけど、これは、レディバグアナライシスピリオドですね。これは、期間の設定をすることができます。今は4月1日から4月31日までの期間を設定しています。つなぐ場所がないんじゃないかと思われる方もいるんですけど、レディバグのこちらじゃないですね。ラディアンスの Honeybee Weather from EPW を出していただいて、EPW ファイルにこちらをつなぎます。そうすると、ここに HOI があるので、HOI をつないで、Weather をつなぎ直します。そうすると、こちらのコンポーネントで期間の指定ができるようになりました。次に、トグルを True にしていきます。True にしていただくと、このように計算が始まるので、しばらくお待ちください。これで計算が終わりました。何もエラーは起こっていません。計算はされているのですが、まだここの解析面に結果が表示されていないので、レディバグのヒートマップを出していきます。ヒートマップの入力していくデータがバリューとメッシュですね。メッシュはブリットを振り当てたメッシュですね。それとバリューは今回 DH をつないでいきます。DH をつなぐとこのようにちょっと見えにくいですね。
X をこうすると、今、解析面に色がついていることがわかるかと思います。また、レジェンドパワーを用いて、こちらですね。レジェンドパワーを用いて、ここの判例の最小値最大値を決めることもできるので、今回0、10にしておきます。0、10にしていただくと、0、10じゃないですね。このように、自分で最小値と最大値を決めることができるので、偏りがある場合などに、こちらを用いていただくと、うまく色が可視化できたりするかと思います。また、レジェンドタイトルの場所は、今回 DH なので、単位はパーセントですね。パーセントをつないでいただくと、こちらにパーセントが表示されます。最後に流れをもう一回説明していくと、まずクラスホッパー上にオブジェクトを取り込んで、で、開口部を設定してあげて、その後に、こちらでモデルにグリッドを振り当てて、こちらのシミュレーションのコンポーネントにモデルをつないでいきます。で、もう一つ必要なのがウェザーデータですね。ウェザーデータがいつものレディバグで EPW マップを用いて取得できると思います。その後に、まだ可視化ができていなかったので、ヒートマップを用いて、こちらカラーで可視化していきました。以上が照度を計算するプログラムでした。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録といいねよろしくお願いします。